はい、こんにちは、札幌占い美容室ハイマガジンの後藤です。皆さん美容師をしていて、ますでしょう。何がゴールかなって思って仕事してますでしょうかね。美容師としてのゴールって、まあ、皆さんいろいろな考えがあると思うんですけど、何でしょうね。お客さんの笑顔が見たいとか、お客さんの笑顔を見たい、あとは喜ばれる仕事をしたいとか、まあいろいろあると思うんですけど、そういうのってなんかこう明確じゃないですよね。お客さんが喜んでくれたかどうかってわからないですし、まあ帰りのね、お客さんの一声で喜んでくれてる喜んでくれてないっていうのはわかるんですが、それってなんかあんまり数値化しづらいもんですよね。で、やっぱり目標とかゴールって数値化したものの方が明確性が増します。数字で表した方がいいかなって僕は思ってます。その数値化、じゃあその自分の目標を数値化するためにどうすればいいのかっていう時に、美容師の場合って何かなって思った時に、すっごい当たり前のことなんですけど、時給だと思うんですね。自分の時給をいかに今後上げていくかっていう部分だと思うんですよ。お客さんに、たくさん払って、なんか物を進めて売り上げを上げるっていうのじゃなくて、なんて言うんでしょうね。自分が学んで、自分が努力して、自分が勉強して、知識をつけて単価を上げる。時給を上げるって皆さんどうしますかね。ある程度美容師をやってると限界が見えてくると思います。例えばアシスタントがたくさんいて、こなしていれば、まあその1時間の中でのこなせる人数が多ければ売り上げも上がりますし、その1時間の時給っていうのは上がってくると思います。ただしかし、一時的であれば大丈夫なんですが、ずっとそのスパンで働いていくと体を壊してしまったりとかしちゃいますよね。まあ時給を上げる一つの方法としては、仕事の時間を早くする、カットタイムを早くするっていうのも一つですし、パーマを早く巻くとかでも一つだと思うんですが、まあそれって、そのゴールですね、時給の先にもう一個考えないとダメなのは、じゃあ自分の年収をいくらに設定するのかっていう部分だと思うんですね。でお金の話ばっかりでちょっと申し訳ないんですけど、やはりゴールとか目標っていうのは数値化した方がブレないですし、明確性が増します。それで、自分のじゃあ欲しい年収に対して、じゃあそれを、細かく分析していきますよね。でその中で、自分が1時間に取らないとその年収を、稼ぐために、じゃあ自分はその1時間いくら稼がないとダメなのか、いくら、時給をもらわないとダメなのかっていうところになってくると思うんですね。でじゃあそれが例えば、サロンで、いやもううちのサロンではもうこれ以上単価も地域的に上げれない、例えば技術ももう今一生懸命やってもう限界だと、もうこれ以上お客さんに負担かけることはできない、まあ、そういう方もいらっしゃると思いますし、より、学んで勉強して、よりお客さんに、もっと、喜んでいただいて、それに見合った料金をいただいていこうと勉強する方もいらっしゃると思います。まあ、いろんな方がいらっしゃると思うんですが、そこで、もしまあサロンだけで、ね、難しいと思うのであれば、もう転販もありますし、例えばまあ副業っていう違う仕事もありますよね。まあそれをトータルして1時間で、その希望年収の1時間分を稼げてれば問題はないと思うんですね。で最近結構ね、有名な美容師さんとかで1時間いくらみたいな感じでやられてる、例えば1時間1万円だったりとかですね、そういう風にやられてる美容師さんは本当素晴らしいなと思います。例えばね、カットカラー2時間っていう枠組みじゃなくて、
もう2時間は2時間自分の時間はもう、2万円ですよみたいな、そういうスタンスで、やられてる方とかは、まあ、すごく賢いなと思いますね。もしかしたらカットだけで終わる場合もありますし、確かに、時間、まあ、1時間いくらっていうふうに決めとくのは一番まあ明確ですし、まあ、それがお客さんに理解していただいて、お客さんがそれに見合った料金を支払っていただければ、僕はすごく、まあ、それは一つで一つのやり方としていいんではないかなと思っております。まあ、そのサロンだけで難しい、じゃあ自分の、まあ、目標としている、年収が例えば高い方で、そこにどうやっても到達しないと、そういう方だったらやっぱ違う道を見つける、違う、まあ、サロンとまた別の、副収入っていうのを見つけていかないとダメですよね。で、まあ、キャッシュポイントを美容師さんっていうのは技術だけだと思うんですけど、まあ、キャッシュポイントを増やす一つの方法としては、まあ、転売も一つキャッシュポイントだと思うんですが、それ以外にもキャッシュポイントを増やす方法っていうのはいろいろあります。今またね、いろんな、ことができる時代になってきたんで、いろいろできるとは思うんですが、そのキャッシュポイントを増やすことによって、まあ、その美容室で、作り出すそのサロンの売り上げっていうのはだけ考えるんではなく、まあ、その他の部分でその売り上げを立てれば、まあ、そんなに、お客さん、その1時間のねサロンで の、あのお客さんから、たくさんですね、高い料金をいただく必要も、まあ、なくですね、まあ、いただいた方が一番理想ではあるんですが、まあ、難しい地域の方もいらっしゃると思うんで、まあ、そういうキャッシュポイントを増やすっていうのも一つの方法なのかなと思いますよね。で、まあ、そういうふうに、いろいろ考えていけると、まあ、もうちょっと、まあ、今後将来も、まあ、美容を本当楽しめるんじゃないかなと。本当に、追われる仕事っていうのは、まあ、僕はあんまり好きではないんですけど、僕は将来ですね、美容は趣味でやりたいってずっと言ってるんですけど、本当趣味でやりたくて美容は大好きなんで、ずっと現場には立っていたいなと思っているんですが、それを美容を趣味でやるためには、自分もまあその現場で、数をねずっと一生こなしてやるっていうよりも、その、まあ、キャッシュポイントを増やしてですね、自分が趣味でできる状況を作らないとダメなのかなっていうふうに思ってはいますよ、現在で。まあ、本当に楽しみながら、自分のスタンスでちょっとですね、仕事をこう、もう仕事じゃないですね、もう趣味になってますけどね、そのぐらいの感じで美容を将来ちょっとやっていきたいなと、まあ、おじさんになってもやらせていただけるんであればずっとやっていきたいなっていうスタンスで考えているんで、皆さんもその希望年収はいくらなのか、じゃあ1時間いくら稼げばいいのか、それから自分の時給を上げるために何をやったらいいのか、キャッシュポイントを増やすためにはどうしたらいいのかっていうことを考えていけたら、もうちょっと将来のやるべきことが見えてくるんじゃないかなと思っております。今日はちょっとお金の話でしたが、皆さんシェアとかいいねしていただければありがたいと思います。今日もありがとうございました。